意味わからんですね。何ですかこれは。それ言ったら確かにナウト系列時は違うでしょうって。ああ、そうですね、仕事で疲れすぎたですよ。そうですね、あのまあ疲なんか元気になったんですよ。疲れたから元気になったんですよね。まあ、あの寝なきゃダメですけどね、あのハイパー元気です。だから
明さは落ちたのか。ああ、そうなんじゃないですかね。ナウタ系列にしようかな。名前いいかな、いいですかね、ナウタさん、いいですか。ああ、いいのでは。うん、わかんないけど、さっきの曲保存したかな、してない気がする。いや、今の曲はまあいいんですけど、あ、でもどうしようかな。うん、彼は名前大事にしてますからね。うん、あ、でももう直田さんって呼ばないでって言ってたからいいかな。しかもカタカナだからセーフですよね。うん、いいでしょう。幻だった。太田さんいないよね。てかそうなの、どういうことですか。何かツイッター見たら驚くことばかり、私ですかみたいな。あ、なんかいろいろあるみたいですね、最近。みんな今日なんかみんないろんな出来事あるみたいですね。なんかそういう日なんじゃないですかね。なんか僕もなんかこんなに元気ですしね、みんなわーいなんじゃないですかね。今日はわかんないですね、いろいろでしょ。なんかいろいろだからわーいなんですよ。うん、そうだと思います。最初の方に弾いた変奏曲のメロディーですよね。好きだったんでしょうね。好きなメロディーを散りばめてるんですよ、いつも。だからそういうとこが好きですよね。なんか、うん、いいですね。
番難解ですよね。なんか宗教音楽なんですね、一番多分、うん、いや多分一番わかんない、なんか軽いような気もするし重いような気もしますね、この辺。
ララーンいいですよね。こう、言葉なんですよね、これ。言葉なんですよね、この言葉じゃないか。でも、言葉ではないけど、こう、声かけなんですよね。メッセージ。今日は曲作って終わりにします。